日本共産党の佐々木健翔でございます。まず自見大臣にですね、銀行の現状についてお聞きをしたいと思います。日本の銀行は金融危機の際に公的資金、つまり税金をですね、38.8兆円投入をされました。でそのうちですね、11.2 兆円は返済されず国民負担が確定しております。残りはですね、まだ全額返済されてはおりません。しかもですね、この三大メガバンク、この10年来法人税を1円も払ってない。与謝野元金融担当大臣はですね、このような現状を見まして、銀行はまだ一人前ではないと、まあ、こういうふうに述べたことがございますが、自見大臣はこの現状をどのようにお感じでしょうか。自見金融担当大臣。佐々木議員ご指摘のとおりですね、銀行の中には現時点においても早期健全化法等に基づく公的資本のですね、増強を引き続き受けているものや、また過去の歳出により、税務上の、繰越決算金が発生したために法人税を払っていない、ものがあることは、ご指摘のとおりでございます。一方、近年においては各行の収益が一定の回復を見せており、そのような中でですね、公的資金の返済、欠損金の圧縮に向けた取り組みも進められているというふうに認識いたしておりまして、先般もですね、ある銀行がですね、公的資金を返済に来たわけでございます。いずれにいたしましても、金融庁といたしましても、各行が適切なリスク管理を行いつつ、積極的なリスクテイクとですね、一層の金融仲介機能の発揮を続いて、収益を適切に確保し、さらなるですね、公的資金の返済や欠損金の圧迫を進めることをですね、期待をさせていただいております。委員長。佐々木健翔君。リーマンショック以降ですね、この金融機関のモラルが問われておりまして、アメリカでは、CEO など経営陣の高額報酬がですね、批判の的になったわけです。日本でも年間の報酬が1億円以上の経営者は公表されると、こういうことになりました。そこでお聞きしますけれども、主要銀行で1億円以上の報酬を受け取っている経営者は何人いらっしゃいますか。自見金融担当大臣。お答えをいたします。各銀行及び銀行グループが開示をしております平成20年度3月期の有価証券報告書によりますと、1億円以上の報酬を受けているものは15名であると承知しております。佐々木君。そのうちのですね、主要銀行は13人でありまして、内訳は三菱 UFJ フィナンシャルグループが3人、みずほフィナンシャルグループが6人、新生銀行4人というふうに聞いていますが、間違いありませんか。自見金融担当大臣。間違いございません。佐々木君。銀行はですね、この税金を投入してもらって、経営の困難から救ってもらったという面があります。その上にですね、この不良債権処理で生じた損失、これを理由にしてですね、この法人税はまともに払わない。でその上でですね、今度は経営者の方は1億円以上の超える高額な報酬をがっぷり懐に入れると、私はこれちょっと異常な事態ではないかなと思っております。銀行にはきちんとですね、社会的責任を果たしてもらわなければならない。そこで、中小企業金融円滑化法についてお聞きしますけれども、中小企業向け金融を確保するためにですね、前任者の亀井大臣、この時に作られたものであります。でその実績、自見大臣どのように評価されておられるか。それから、来年3月で期限が切れるわけですけれども、先ほど延長を視野に検討するというふうにおっしゃいました。これは延長するということで理解してよろしいか。それから中小企業向け金融貸し出しがどんどん減ってきているわけですね。でこれをなんとかこう回復すると、こういう方策をどのように考えておられるかお聞きしたいと思います。自見金融担当大臣。佐々木議員からですね、中小企業円滑化法案の実績はいかにと、こういうご質問でございますが、私もですね、
やはりこういった厳しい経済の中でございますが、やはりこのですね、中小企業金融円滑化法案を、この国会のですね、このご同意をいただきまして、この成立をさせていただいてですね、私は効果があったというふうに思っております。それから昨年の厳しいですね、経済、環境の中で、ご存じのようにこれは中小企業に対する金融の円滑化を図る臨時の措置でございまして、ご存じのようにですね、2回の年度末、2回ずつを含めるということで、先生今ご指摘のように、来年3月にはですね、これ時限法でございますが、今、先生から話がございましたように、先般もですね、私、名古屋と大阪、経済、特に中小企業の多い大阪は町でございますが、それは中小企業4団体、あるいは地域のですね、金融機関の方にもお集まりいただきまして、いろいろ話を聞かせていただいたわけでございますけどね。やっぱ金融機関の方もですね、やはりそれ一定の効果があるし、特に私の印象に残ったのはですね、協調融資というのがございます。小さい金融機関と、メガバンクといいますか、その協調融資をする場合ですね、以前この法律ができない場合は、もう、地元の中小の金融機関が行ってもあんまり相手されなかったと。中小企業に協調融資を続けろと言ってますね。それはきちっと必ずですね、この相手にしてくれるようになったというですね、声を聞きました。そういった意味でもですね、特に中小4団体からぜひですね、この円高もあって、いよいよ厳しいからですね、ぜひこれは延長してくれという強い声がございました。で同時に、金融でございますから、金融のやっぱですね、やはりきちっとこの節度というのも必要でございますから、そういう金融規制のですね、金融機関の、このそういったこともですね、含めながらですね、きちっと今私が申しました、我が国の経済、中小企業の資金繰り、あるいは金融機関のですね、金融円滑化に向けた取り組み、進捗状況を見ながらですね、今先生も言いましたように、先生言われましたように、延長視野にですね、やりつつ、検討していきたいというふうに思っております。委員長、佐々木君。延長ぜひやっていただきたい。私も一定の効果があるというふうに理解しておりますので、そのことを要請しておきたいと思います。では次に税制についてお聞きしますが、法人税の減税というのが議論になっておりますが、減税がですね、この雇用や設備投資に、この効果があるのか、どうなのかという点であります。で、基礎的なことをまず確認したいんですが、国税庁の会社標本調査というのがありますね。これによりますと、一番新しい統計は2008年度分で、法人数、会社の数は260万社ということになっております。で、そのうちですね、赤字の会社はどの程度あるのか、資本金10億円以上の企業と1000万円未満の中小零細企業を分けてですね、それぞれお答えをいただきたいと思います。田中国税庁次長。ご指摘の国税庁が行っております平成20年分の会社標本調査におきまして、資本金1000万未満の内国通法人につきましては、全体約150万社ございますけれども、欠損法人数は114万社で、その割合は 76% になっております。それから資本金10億円以上の内国通法人につきましては、全体約7000社のうち、欠損法人は約3000社で、割合が 49% になっております。委員長、佐々木君。今、数字で確認しましたが、大企業、資本金10億円以上のですね、大企業の場合は、赤字企業は約5割、半分が赤字だと。ところが中小企業はですね、8割近くが赤字で、あります。これはちょうどリーマンショックの影響も若干あると思いますけれども、そういう状況なんで、この減税と言いましてもですね、この黒字の企業には減税でありますが、赤字のところはもともとこの税金払ってないんですから、減税の対象にならない。したがって今、数字で明らかなように、法人税を減税するということは、大部分がこの黒字の大企業の側に、回ると。で、中小、赤字の中小企業には回らないと。これは当然のことだと思いますが、そうですね、大臣。野田財務大臣。佐々木委員のご指摘の通りでございます。委員長。佐々木君。
で政府税調がですね、10月6日雇用促進税制等プロジェクトチームを立ち上げたそうですが、座長に五十嵐財務副大臣、当たっておられるそうですけれども、この日本の中小企業は、企業の数で言いますとね、99.7% が中小企業なんです。で従業員は69%、まあ、約7割の労働者がそこで働いているわけであります。でその多数が今言ったように8割が赤字と、まあ、こういう状況ですね。でそれをどうするかという問題なんですね。つまり、減税をしたら雇用が増える、それがどういう理屈でそうなるのか。例えば中小企業、赤字の中小企業には減税の恩恵いきませんので、赤字の中小企業には雇用効果は発生しないというふうに思いますけれども、これはどういう考えで雇用を増やそうと増えるというふうに見ているのか説明いただきたいと思います。五十嵐財務副大臣。お答えをいたします。確かに、赤字法人にはですね、減税の効果は及びません。ただ黒字法人はですね、まあ、中小企業の中にもおありになるわけですけれども、まさに今黒字を出している法人は、まあ、伸びているということでございますので、さらに雇用を増やしていただくと、また中小だけではなく大法人にも増やしていただきたいわけですけれども、税制、法人税全般でそれをやるということもあるでしょうけれども、それよりもむしろ雇用創出の中にもですね、正規雇用化、あるいは育児支援、障害者雇用等の視点をですね、加えまして、どういう税制措置を作ればですね、雇用拡大につながるのかということをただいま検討している最中でございます。委員長。佐々木君。まあ、要するにこの黒字の、まあ、大きな会社が中心ですけれども、そういうところには、支援が行くけれども、またそこで若干雇用の可能性も生まれると、可能性ですよ。でしかしその中小企業は圧倒的な多数であって労働者も圧倒的に多いわけですが、そこには及ばないわけだから、何らかの別な対応が必要なんですね。税制だけではこれは無理なんです。まあ、おっしゃったように、まあ、大きな会社の雇用を、まあ、その非正規雇用をどんどんこの切るとかですね、景気の安全弁に使うような、そういう体制そのものを変えるということが一つと、それから賃上げをですね、しっかりやるためには底上げを最低賃金などで、支えていくとか、まあ、そういうこのいろんな面が必要なわけであって、なんか雇用で、全体の、あ、雇用、減税で雇用が増えると、これは単純な議論だというふうに私は思います。それで次にですね、この黒字の大企業、この部分の利益というものが、どのように処分をされるのか、されてきたのか、この点をまず確認をしたいんですけれども、これは例えば法人税として払う部分、それから配当でですね、株主に払う部分、それから社内に残す社内留保ですね、この3つを取り出していただきまして、この利益の処分の実績ですね、これを確認したいと思います。2008年と10年前の1998年の数字をですね、それぞれお答えいただきたいと思います。数字だけ。国税庁田中次長。お答えをいたします。先ほどご指摘になりました同じ会社標本調査でございますけれども、利益を計上している法人の益金の処分金額のうち、支払い配当に回りましたもの、それから法人税額に回りましたもの、社内留保に回りましたもの、それぞれお答えをしたいと思います。支払い配当につきましては、平成10年分、10年前でございますけど、約10年前でございますが、金額で約4兆円、全体の割合で 11.4%、 平成20年分、20年度分、金額で約10兆円で割合で 23.7% となっております。
法人税額におきましては、同様な調査におきまして、平成10年分について約11兆円、割合が 31.9%、平成20年度分、金額で約9兆円、割合が 20.4% となっております。社内留保につきましては、平成10年分は約13兆円、割合で 36.3%、平成20年度分、金額で約18兆円で割合で 41.1% となっております。委員長、佐々木君。まあ、今細かな数字を言っていただきましたけれども、全体として言いますとですね、野田大臣、この10年間で株主配当は 6.3 兆円増えているんです。で、この社内留保が年間 5.2 兆円増えたわけですが、それよりも株主の配当の方が、多いわけですね、増え方が。ところが税金の支払いはどうかと言いますと、法人税の支払いは 2.3 兆円マイナスなんです。で、この法人税の負担は減ったけれども、その分社内に、内部留保でたまる部分が増え、株主の配当がもっと増えたと、こういうのが現状なんですね。この現状について野田大臣はどういうふうに認識されていますか。野田財務大臣。ここ10年の推移は委員のご指摘のとおりでございます。佐々木君。そこでですね、法人税を下げると、そうすると一体それがどう使われるかというのが問われるわけですよ。過去法人税、最高税率 42.何% からずっと下がって 30%、 これ表面税率ですね。ところが下げたけれども、景気の後退ももちろんあったかもしれない。しかし株主の配当には回り、内部留保が増えるというところに使われていてですね、本当に労働者の賃金に引き上げに使われたかというと、賃金はどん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 下がり続けております。で、それが下請け単価もうこの間ですね、どんどん叩かれて下がってきていると、いうことでありますので、私は自動的に減税をすれば雇用に回るとか、あるいは減税したら下請けに行くとかっていうことではないと思いますね。で、したがって、具体的にじゃあどうするかということをもっと突っ込んで考えなければいけないわけであります。で、私はですね、この総理が18日に開かれた国内投資促進円卓会議、ここで法人税下げてもそのお金がため込まれるのでは効果が薄いと語ったと報道されて、おります。で、野田大臣も多分この会議に出席されていたんじゃないかと思いますが、で、法人税を減税したら投資に回るのかというと、そうはならないところに問題の深刻さがありまして、この前のこの財務金融委員会で私白川総裁にお聞きしましたら、大企業の手元資金は今非常に潤沢だと。で、この資金を使う場所がないということを金融機関の経営者からも企業経営者からもしょっちゅう聞きますというお答えだったんです。9月8日のことです。で、この日銀総裁の考え方、問題のこう捉え方というの、野田大臣も同じような考え方に立っておられるかどうか確認をしたいと思います。野田財務大臣。企業の手元金融金内部留保は相当あるという状況の中で、例えば法人の実効税率を引き下げても本当に効果があるのかというのは、やっぱりこれ議論の余地が相当あると思っていまして、いろんな案件調査でも借金返すとか内部留保に使うとかで研究開発とか設備投資には直接行かないようなのもありますが、そうは言いながらもこれは一応新成長戦略の中で法人の実効税率を検討することになっておりますので、その今の国内の雇用や設備投資の増加につながるかどうかという観点からの検討もしたいと思いますし、一方でやっぱり法人税が今のこの実効税率では国際競争力の観点からどうかという議論もあるので、それによって海外へまさにその拠点を移すようなことはいけない、そのための効果があるのかどうかとか、あるいは法人実効税率を下げることによって海外から企業を呼び込む立地を促進するということが可能なのかどうか、そういう観点から議論を進めていきたいというふうに思います。委員長。佐々木君。
経済産業省出身で京大の、助教をされている中野武さんが日経ベリタスという、ものの中でですね、こういうふうに言ってるわけです。今の日本経済は需要不足でマネーが投資に向かわない、貯蓄過剰、金余りだと。その過剰な貯蓄はもっぱら法人部門にある。で、法人部門に金はあっても投資先がない。で、その過剰な投資先がないと。で、需要のない中での法人税減税というのは、この法人部門の貯蓄をさらに増やすだけで国内投資を促進しない。で、むしろ減税分だけ政府支出が増えるわけですね。で、そうすると、この政府の財源が減らざるを得ないから、経済全体の需要はむしろ縮小すると。こういうふうに言ってるわけです。で、つまり、法人税減税するためには財源が必要ですから、もう支出がその分増えるから、全体として、政府の財源というのは狭まっていく。で、その代わり大企業に、渡しても大企業は内部留保を膨らませるだけで、実際には効果にが現れない。で、それは需要がないからだと、こう言ってるわけです。この見解どのように思いますか。野田財務大臣。そういう見解もあるだろうと思うんですが、その法人実効税率 その引き下げの観点というのは、その国際競争力云々というところが一つあります。それは社会保障 の事業主負担と比べれば合わせれば云々という議論もあります。で、さっき その雇用につながるのか、設備投資につながるのかとか、あるいはその生産拠点を移すようなところ歯止めかかるのかとか、あるいは海外からもっと投資を呼び込むような、あるいは企業を立地させるようなことができるのかとか、いろんな観点から議論したいと思いますが、単純に法人実効税率を下げるのではなくて、当然それを下げれば減収になります。さっきも議論ありました、1兆円なのか1兆数千億なのか2兆までいくのかって。で、そこをよく見極めながら、やっぱり課税ベースを広げながら財源確保をしていくというのが今回予算編成過程で、税制改正過程で行われるということでございます。委員長、佐々木君。競争力の角度から、日本の税金を下げないと海外に出ていくという、そういう議論が行われていますが、私はそれは、違うと思っております。と言いますのは、海外に企業が出ていく理由は、税金が高いからという理由はほとんど低いんです。ないんです。一番大きな理由は、海外の市場の中に設備を作りたい。それから、その進出先の低賃金の労働力を利用して、低コストで製品を作りたい。これが最大の理由なんですね。で、税金の問題はずっとずっとその下の方にあるわけです。で、したがって、いくら税金を、減税をですね、法人税減税をやっても、海外進出は止まりません。ですから、私は別な角度から、その問題は考えないと、税金だけで議論をしていくと、違う方向に行ってしまうような気がするわけです。で、日本経団連は盛んにそれを下げろ、下げろと、ずっと一貫して言ってますけれども、肝心のその担当者の話を聞いてみるとですね、いやいや、それは日本の税金は決して、高くはないんだよと、いろんな負担も含めて実際にはそんなに高いわけがないんだと自覚していながらですね、どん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 同じことを言ってるわけです。で、そういうことを真に受けないで、よくですね、客観的な状況を考える必要がある、私は思います。そこでですね、民主党の税制改正プロジェクトチームというのが開かれているようで、この出席者からですね、税率を下げても企業の内部留保が増えるだけで意味がないとか、いろんなご意見があったようでございますが、問題はこの内部留保というものをどう国民の側に還流させるかと、つまり最終需要、内需の側に還流させて最終需要を増やしていく。で、その方向で舵を切り替えるという根本的にですね、これが必要だと私は思うんです。で、そのためには、いくつかの手法が私は必要だと。で、一つは、たまりにたまったこの内部留保をですね、どのようにして、
公的な部門、つまり、まず財政の方に、引き上げてくる、吸い上げてくると、つまり法人税減税ではなく、応分の負担を大企業に求める、でその際には累進課税は私、必要だと思います。で中小企業に迷惑をかけず、溜まっている部分について、一定のこの負担を求めていくことによって、国の財政を確保し、そのことによって、それを原資としてですね、今度は社会保障、医療、こういう分野に、回していく、つまり、まあ、大きく言いますと、所得の再分配機能をしっかりと再構築するというのが一つです。それから二つ目はですね、賃金を引き上げるということ。でその場合、最低賃金の引き上げはもちろんですけれども、大企業に対して、求めなきゃならんのは、非正規雇用をバンバン雇用して、どんどんこの切っていくようなですね、これ、一番激しいんですよ、大企業の場合は。中小企業の方は割合安定してるんですけれども、こういうその安全弁として大量の首切りをやるような、そういうシステムを歯止めをかけてですね、安定した雇用にこう切り替えていく、そのためには法整備が必要なで、そのためにやはり規制緩和やりすぎてますから、労働法制の規制を再構築するということ、これが大事です。そうしないと企業は義務付けにならないので、まあ、やりたい放題もこうはびこってますから、その点を直していく、でこれが2点目です。それから3点目はですね、例えば下請けに対してもしっかりとした単価の引き上げを求めていく、まあ、これはいろいろな具体的な方策を我々考えていますけれども、そういうふうな方向に、つまり大企業の内部留保をどのようにして社会に還元して国民に還元するか、そのことによって最終需要をどう増やすか、ここにですね、政策の基本を切り替えないと、いくら雇用を雇用と叫んでもですね、現実にはなかなかそういうふうにならない。で、そこの根本切り替えが、私は十分じゃない、あるいはそうはなっていないというふうに思うわけです。で、この点について最後に野田大臣にご意見をお伺いしたいと思います。野田財務大臣。さっき雇用促進税制の PT を作ったというお話をしました。それはまさにその溜め込んだ内部留保を社会のために還元をしてもらう一つのきっかけになる可能性もあるだろうと思っていて、今雇用のお話されましたけど、非正規雇用からそうじゃなくて正社員にちゃんとやっても正規雇用に変えていくとか、障害者を雇用していくとかっていうところに、まあ、いわゆるインセンティブをつける呼び水になるようにするということで、今おっしゃったようにいろんな具体的なものを好循環にしていくきっかけにぜひしていきたいと思ってますし、そういう問題意識としてはやっぱり政策だけでですね、もう財政政策だけで何か物を動かすると、もちろん一生懸命生きたお金の使い方をしたいと思いますが、企業のそういう内部留保をうまく還元できるような知恵というものもご指摘のように必要だというふうに思います。はい、終わります。ありがとうございます。